寒いと思う？昨日寒かったから。あ、梅雨入りしたんだ。なんか着ていく服がさ、難しすぎてさ。この時期は何を着ればいいんだ。極端な服しか持ってないからさ、めちゃめちゃごつい服か半袖かみたいな。そうなのよ。ちょうどいい、逆にちょうどいい服って何？なんか昨日長袖のシャツみたいな着ててんけど、それでも寒かったのよ。だからただの薄い長袖じゃダメなんですよ。そう、それよりちょっとそれになんか着ろってなってもあれ、上着はごついのしかないからさ、なんか難しい。今日はちょっとめちゃめちゃ濃くしていくよ。そう、今日はちょっとキャンディーちゃんになるから。ちょっとキャンディーちゃん仕様で濃くしていくわ。向こう行ってもちょっとするか。まあ一旦って感じだけど。まあでも梅雨入りしちゃったのか。あ、ついちゃった。やだなー。梅雨明けたらもうさ、夏じゃん。なんか夏さ、好きやってんけどさ、コロナになってから夏好きじゃなくなっちゃった。マスクが苦しくてさ。そう、マスクしんどいよね、夏の暑い時に。なんか一回稽古場がさ、なんかクーラーのなんかクーラーが不調になっちゃったみたいな時があってさ、それだけでも苦しかった。暑かった。しちゃった。
こうの座りたい。説明文で方言検査。ああ。え、今豆吸ってんの？やだな。雨の日ってもう外出るのが億劫よね、そもそも。あ、もう配信終わったらもうすぐで、うん、靴下履いて出る。朝起きて雨降ってるとあーってなってね、わかる、あーってなるよね。気が寝てね、どんよりしちゃうよね。ちっちゃんのお稽古の集合写真、ももちゃんだけいなかったって。そうなのよ。でも全員でラスト稽古撮ったやつもあんねんけど、そう、いない時も。出ちゃったのよ、その、あのお仕事あって。そう、いいね。あ、チャーハン食べながらこんにちはって。こんにちは。いいな、チャーハン。何食べよう。最近めっちゃご飯食べててさ、ずっと食べても食べてもお腹空いちゃう。マック食べたい。どうし、今日はマクド食べた。そう、取材終わりの、せっかく外出てるし、なんか食べようと。今日のお昼はお好み焼きを作るわよって。いいなぁ、なんかソースの味いいな。太らないでよって。もしでもね、今すごい太った、あのおどんろやってた時に比べたら。まあおどんろの時がだいぶ痩せてたっていうのもあるんだけどさ、でもだいぶ太ったよ。ごめんごめんね。
食ずっと食べることにハマっちゃった。やばい。安定感がミスト健在ですか。お腹はねそんな太んないんですよね。そう顔がね太るから分かりやすいんですよね。ここしか見えてないかもしれない。分かりやすいな。まず顔にしちゃうの分かるよね。顔からお肉がついてくるよね。でも一番最後に痩せるのは顔なのよ。他のとこから痩せてとかですね。痩せるってこと一番厄介よね。ねえ。始めるか。よう食べた。ちょっとそろそろ見直すわ。ちゃうよね。なんかなんだろうね、このジメッとしてる感じ、なんだろうね、なんか食べちゃうね。まあでも今日からバータリが始まってね、もう本番って感じだから、その期間はね多分あんま食べないと思います。もしだからその期間で痩せてますよ、ね、ありがとう。昨日イラついたから食欲やばかった。あらそうなの。いいんだよそういう日は。食べて、なんか自分のさ機嫌を取れるならさ全然ご飯食べていいと思う。他の時計見えない。そう、なんかメンタル面をさ、なんだろう、置いといてってぐらいなら絶対メンタル面優先した方がいいと思って。37分でした。ああもう出やなあかん。え、ちょっと待って、この検査しやなあかんの。よし、じゃあちょっと終わってパパッと検査して出るわ。もうちょっとみんなはいっぱいご飯食べるんだよということでですね、ランキングの方は1位の方から読んでいきたいと思います。いきますよ。1位、ハギハギアットマーク、ももちゃん大好きさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位がサトチアットマーク、おにしぐんさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がつばささん、ありがとうございます。イエイ。そして4位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして5位がトリプルハルカーアットマーク、23歳になった私をよろしくさん、ありがとうございます。イエイ。お、おめでとう。そして6位が MM ルールザットマーク、東京ドーム 22,000 のスタンド席さん、ありがとうございます。イエイ。そして
7位がカッキーアットマーク、オムシグンアットマークを目覚まし占い乙女座1位アンド気をつけていってらさん、ありがとうございます。イエイ。そして、8位がお豆さん、ありがとうございます。イエイ。そして9位がフーアさん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がコーヒーレンさん、ありがとうございます。イエイ。そして11位がとち太郎、とち太郎丸エンジェルランドさん、ありがとうございます。イエイ。そして12位が親ちゃん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位が挨拶始めましたさん、ありがとうございました。イエイ。ありがとうございます。ということでですね、今日はこの辺で終わりたいと思います。今日はちょっと長めな一文字になると思うので頑張ります。ということで、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもやっぱりすごわ。せーの、桃色。はい、ありがとうございます。奈良県代表の西桃香でした。今日も見てくださった皆様本当にありがとうございました。では行ってきます。バイバイ。ありがとうございました。